文集を紐解くとね、アニメーターとか将来の夢とかあったんですね。だから絵描きの方になりたかったらしいんだけど、めぐりめぐって結局まあアニメに携わることはあれですけど、結構声優として携わってるっていうね。それはずっとファンと見てきたアニメっていうんで自分の人生を及ぼしてるし、で自分プロになってからはもう仕事としてアニメと携わる、そういうなんか関わり方が違ってきてるんで、もうなんか自分の何でしょう、ライフワークというんでしょうか、人生そのものって言ったらちょっと大げさかもしんないけど、もう間違いなくなんか成分になってますね。僕ブルーシードのオープニングを、あ、そっか、やらせていただいて、23年前ですよね、だったのかな、確か93年4年ぐらいだったと。そうそうそう、あれがね、僕の最初で最後の、ヒット賞をいただきましたね、本当にね。それから20何年ヒットあれからヒット出していないというね、頑張っていきたいと思います。早く売れたいですから、ね、売れたいですやれバーチャルなんとかリアリティだとかね、AI とか飛び出せみたいな感じ、そう AI とかね飛び出す絵本だ、全部 AI がやっちゃってるような。で絵を描くのも、なんならもう声優って職業もないかもわからないからね、映画とか役者俳優とかっていうんじゃなくて、もうどんどんこう機械化されていくみたいな、自分に子孫がもし残ってたとしたら、なんかそういう人たちもね楽しめるカルチャーで相変わらずあってほしいなとは思うけどね、アニメがね。